はい、皆さんこんにちは、アポロンです。今回からまた新シリーズですね。はい、モンスターカード見ていきましょう。はい、今回はナーガとワームのモンスターテロルシザーズですね。そして読んでいくと、大地の使いであると言われ、自然を壊すものは人間でも許さない、エコロガーディアンが友。そうなんだ、エコロガーディアン。はい、エコロガーディアンってあれですよね、ゴーレムとプラントの、モンスターだと思うんですけど、なんで？よくわからないな。ということで育てていきたいなと思います。でね、名前の方がさっき自然を壊すものを許さないって言ってた割に山嵐っていう、はい、妖怪の名前にしました。そして能力適性の方はですね、ライフが B、 力が B で、賢さ D、 命中 B で、回避が D で、丈夫さ C となっています。まあ平均的な感じかな。結構ね、ワームのおかげでライフが適正 B ということで、これはね今後生きてくるんじゃないかなと、はい、思ってますね。そして、こんな感じでね、余裕悪値は悪になっています。で、技の方、まずはたきですよね。力タイプのバランス技、消費圧10でダメージ D、 命中 D。 あ、こういうことになってんだ。はたきってあんまりじゃあ強くないんだな。そして、あ、ボディーブロー、こっちも力タイプのバランス技、消費圧10でダメージ D、 命中 D でガッツダウン E と。あ、こっちの方が全然強い気がするけど、どうなんだろう。まあ当然ね、命中率はこっちの方がいいんだろうけど、でもボディーブローの方が普通に強い気がするな。てか消費圧10で結構お手頃ですね。はい、じゃあ育てていきたいなと思います。まずはね、今回はトロロン上げていきましょう。ちょっとね、能力上げてからの修行に出していくかな。おお、なんかゆっくりしてるな。はい、そしてね、トレーニングはあれ、射的からでいいかな。土下座してる。なんかナーが最初からでかいな。これ赤ちゃん状態。まあナーガといえばね、アニメではあの魔王ナーガがいるんで、こいつはアニメには出てきてないかな。まあ普通に育てたこともないし、ナーガ種ってね、結構寿命が短くてあんまり育てる機会なかったんですよね。そしてどうしようかな。まあ軽トリだから中精度上げの意味を含めてオイリー上げていこうかな。はい、つまんで。はい、じゃあ次はね、また射的やって、あ、悪するかな。まあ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 、仕方ないでしょう。2上がればいいよ。1か。まあ仕方ないかな。で、ここもオイリーオイラー。うわ、一気に中精度上がったな。で、甘いになっちゃったか。で、これで。はい、また射的ですね。あんまり悪すると良くないんだけどな。後々ね、ちょっと性格も悪いしないといけないんですけど。さて、ここは4、いいですね。じゃあ最後というか、修行前にね、草もあげてストレスは解消しておきましょう。さあ、そして次も射的ですね。またかな。曲がりが良ければ許すんだけどな。どうだろう。2、あ、2だったらいいか。はい、そしてここは当然ビタミンもどき上げていきます。これ好きなんでね、ちょっと飛ばしてしまったんですけど、ビタミンもどきが好きっていうのはありがたい。甘やかしすぎてな、出来合いまでいっちゃったか。中精度は上がったんだけども。じゃあここね、オイリーオイル上げて修行に出していきましょう。はい、じゃあ修行いきます。まずはね、大ダメージ技から。まあ大丈夫だと思う。さあ頑張れ。まずは竜巻、多分一発ですね。3、ここで力のレベル上がってくれないかな。
まあ、出来合いまで来ちゃうと3回目は成功しないかもですね。はいはい、ポンポンと。では進もう。あ、ダメか。もう一丁、頑張れ。ナイス。で、5。あ、レベルも上がりましたね。これは結構いい。そして、喜んでる喜んでる。これ何歳児？はい、ちょっとね、回復もさせていきましょう。じゃあここはね、草上げていって回復させていきましょう。うん、で休養で。すげえぜーぜー言ってんな。はい、そして出来合いっていうのは結構気になるな。すげえ悪さしそうだなこいつ。よし。でこんな感じでね、新技の方が、ん？あ、これか。シッパーアタック、力タイプの大ダメージ技、消費ガッツ15でダメージ C 命中 D で、ガッツダウンとクリティカルは E となっています。うん、あ、やっぱりシッパーアタック強いな。消費ガッツ15でダメージ C か。これはね、今回相当な戦力になってくれるはず。はい、じゃあまたトレーニングしていきますか。はい、じゃあね、もう一度射的で。今回射的のレベル上がらないかな。ポンポンと。射的のレベルじゃないな。命中のレベルだな。うん、じゃあもう一回ね、ちょっとこれ繰り返してやっていきたいなと思います。はい、ということで成功しました。じゃあね、次はちょっと大会に出しましょうか。まあセーブはしないんですけど、お試しということで今回戦っていきたいなと思います。はい、で能力今こんな感じですね。うん、これだったらね、いいだったら全然戦えると思うん で結構忠誠度もあるし、はい、やっていきましょう。じゃあいいお試しで出ていきます。うん、ナーガはね、そんなに使い込み技も気にしなくていいんで、そこら辺は助かるかな。よし、まあ気楽に戦っていきましょうよと。なんかオクレイマンに勝ちたいな。オクレイマン、おお、ラスボス的な感じで。どうした、マジで？マジで？そんな能力ないけど、やっぱナッツはかわしてくるか、危険してくるか。極限の戦いだったな今。何気には。すげえみんな極限の戦いしてるぞナッツ。いや、ここはね、 KO を狙っていきましょう。さっさて、まあやっぱり E だったら結構能力上位な感じ。あ、そしてなんか小さいな。思ったより小さい。あ、で、はたきとボディブローはほとんど命中率変わりませんね。2-3% かな。あ、シッパアタック。わあ、強い。シッパアタック強いな。じゃあ、はたきとか、ボディブロー。ボディブローは右で、はたきは左なんだな。あれなんだ。普通に。あ、ボディブロー強いぞ。ガッツね、今-10とかだったんで、これ結構使えそうですね。よし。次が、まあ、リオンまではね、結構自信ある。E にしてはパワーあるんで、KO も狙っていきますからね。これはなかなか楽しみな感じかな。はい、リオンをやっていきましょう。うん、もう普通に KO を狙っていきますよね。まあ敵の意味不明を狙いつつ。で、この山嵐くんはガッツ回復13だったっけな。まあ遅くも早くもなく平均的な感じで。よし。さてさて。これぐらいね、ガッツ補正効かせて、尻尾アタックで一発かな？沸かせたか。意味不明はやっぱり狙っていきたいんだよな。どうだ？ならない。打たない。47%。打ちますか。まあ、そのうち当たるだろう。そんなに消費ガッツもないんで、よし。おっと。今回初の意味不明が。お、敵の技が当たり始めたけど、こっちの、こっちのは当たらないな。どうだ、引っ掛け。よし、ボー。オッケー。まあ、こんな感じですよね。さっさとさて、
次からが結構強い相手なんで、さあハリキックス負けるか。まあ負けたな。こうなると結構優勝は安心かなと。ハリキックス戦は多分8割勝てるんでね。オクレイマンがどうなるかちょっとわからないな。さあどんどん来い。ということでハリキックス、まあ一応こいつも油断のならない相手かな。尻尾で引っ掛け、まあもちろんガッツを貯めながら戦っていくと、意味不明に意外にならないな。尻尾打ち、こっちは尻尾アタック引っ掛け、よしこれで尻尾アタックやつ、あとはもうボディーブローとかで普通に当てていけば勝てそうな感じ。よし、おっと、お80外れたぞ。ラッキー、あれボディブローで刺していく。いや大丈夫だろう、もうこれはセーフティーリーダーなはず。ボディブロー、そのうちね一発当たれば OK。 おお、やっぱりパワーがあるといいな。いいでも全然勝てる。前回のネズミ女とはちょっと違いますね、一味で。続いてオクレモン、もし負けたらオクレーマンともう一戦か。まあいらないな別に2回も戦いたくないと。いきましょう。はい、オクレーマン、あ、こう見ると全然勝てる気がする。蹴るでしょう今回は。パワーあるモンスターだったらね全然 KO も狙っていけるんで。よし、どこ張りてかわして43、42、マッハパンチ、お、これもらっただろう。意味不明にならないかな、このジャガイモ意味不明にならないか。いや、尻尾アタックでやっていくよ。よし、おお、いけるいける。あと1回意味不明とか来た時にはもう今度は当たらんのかい。マッハパンチ、おお、効く、これは効きますね、さすがに。いや、意味不明になっていくよ。しびれを切らして打ってくるはず。ここはかわして。さあ、尻尾アタック。来ないな。意味不明なが来ないなら、もう打っていくしかない。突撃。バンバン打って。よし。いけるはず。剣を狙いたいな。マッハパンチ。まずいかも。ナイス。最後の、オーケー。久しぶりにこのオクレイマをこの顔にさせたかもですね。いや、よかった。なかなか強かったよ、今回。まあ、ナッツ以外全部戦っていったんですけど、すべて KO でしたね。これは今後に期待が持てる戦いだったのかなと。はい、ということで、しっかり今回もいいスタート切れましたね。人気どれぐらい上がるんだろう。結構 KO したからな。5-0 で20いくかな。20、あー、やっぱりナッツがいないと16なんだ。はい、ということでね、今回はお試しで E ランク戦っていきました。もうね普通に強かったですね。力の命中も結構あったんで、敵にねダメージも入って命中率もそこそこあったということで、かなりいい戦いできたかなと思いますね。いいスタートが切れたなと。はい、そして今回使っていった技、まあ3つ使っていってほとんど尻尾アタックだったかな。やっぱりねこれぐらいのね消費ガッツで結構ねダメージ出たんで、この技はね今のところかなり使える技かなと。で、他も悪くなかったですね。ボディーブローとかも、技の時間もそこまで長いわけでもなく、普通にダメージも与えられたんで、今のところね全部使える技かなと。はい、そう思いました。普通にまあコスパもいいですよね、消費が10だったら。はい、まあ技の方はそんな感じで、そしてね次回以降もどんどん技を覚えて、こいつ晩成タイプなんで、今まで結構早熟タイプだったんですけど、最近は晩成タイプなんで、もう早めにねどんどん技詰め込んで覚えていきたいなと思いますので、はい、またね次回の成長もお楽しみにしてください。それでは今回の動画はこれで終了にします。ご視聴ありがとうございました。今回の動画面白いと思った方は高評価とチャンネル登録、
あと動画説明欄にある Twitter のフォローなど全てが気に繋がっておりますのでよろしくお願いします。ではまた次回の動画でお会いしましょう。アポロンでした。